180で行けです。180で行け、170飛ばします。うん、おー、ナイスショー、完璧やん。おー、ナイスー、完璧。危ないよ。え？ダメ？パーとかやってるんですけど、でもパーもあるし、これなんか芝が緑がすごい元気でね、苦戦してます。フェアウェイもフェアウェイも結構ふかふかしてる、ね。フェアウェイもね、なんか滑んないよね、うん、ウッドが。ギリギリでした。
としてビーファンヌついに最終ホールまでやってきました。2番からやったのでどうでしょう。ここはとんでもない数を届けてきてます。私もそうね、ここをパーで100です。バーディーで99か。100ギリチャンス少しだけわずかにありますけど、もう最後はね、楽しんで、チルシ楽しんでるけど、楽しんでやります。はい、最後頑張りましょう。頑張りましょう。最後行きます。気持ちよく、もうなんか、なんか今回のスルーめっちゃ長く感じたんですけど。いや、いろいろとなんかありすぎてドラマがいっぱいあって、なんかすごく長く感じたし、めっちゃお腹すいた。書いてすぐ練習したいです。じゃあこれから表彰式。お疲れ様です。なんと足マッサージのサービスがありました。もう考える間もなくブワーン座りました。これから表彰式です。この前ちょっと腹こすれ、テーブルめっちゃ豪華です。こういうターンテーブルでめっちゃ豪華。お疲れ様でした。目標達成できたかからの報告をすると、はい、私は一気に入れないのとパット数36以下で、パット数は34だったんで達成できたんですけど、ただスコアが100なんです。ショットの悪さが伺えます。そして池は2回入れました。あのね、11番ホールの、あの去年純ちゃんと心ちゃんが2人とも入れまくったっていうあのホールね、はい、2人とも入れたね。入れました、ね、しかもなんなら3打目で入れた。そうね、そうレイアップ。しかもコリンちゃんの場合はめっちゃナイスショットだったよね。そうだね、一発目木に当たってその辺で落ちてからの、うんうん、ちょっと刻んで、そう刻んで
すごいナイスショットだったんだけど、なんでだろう、うん、私撮ったの後ろからね。お、これいったーっ、そうそう、結構余裕な余裕だなと思ったんだけど、絶対なんかあるよね、謎です。なんかちょっと11番ホールとリンゴルフ相性が悪いんじゃないかと思いますね。で、はい、コリちゃんは、私の今日朝言った目標が、まずトリとスリーパットをしない。うんうんうん。 で今日トリ3つ、トリ3つ、いや4つで、4つで、その2つがダブルボギーです。ダブルボギープラス4、ダブルパーな、ダブルパーダブルパーダブルパー2つにトリュー2つ、うん、あと3パットしないっていう目標だったんですけど、うん、3パット6回しました、うん、でも今日のグリーンはめっちゃ難しかったよね、うん、3パット6回で、うん、そのうちの1つは4パットの、いや、あのこう上りのパットでちょっと外れた場合、そっからくるんって戻って一周、しかも 一周する感じだったよ ね、 たね、カップ周りをこうくるって一周するような切れ方、うん、そう、あとは反省点がそのトリの、あ、3パットの原因として完全ホールアウトだったのを、うん、そうですね、舐めて外したのが2回ぐらいありました。はい、先入れます、ポン、あったねこれだよね、あったね。普段結構 OK するゴルフをしてるので、うんうんうん、こういうところをちゃんとやらないと、あれ、その2つはもったいなかったね、うん、確かにもったいない、反省です。ほら、そう、スコアはちょっとあまり良くなかったんですけど、でもまあすごい貴重な体験ができたなって思います。うんうん、めったに行けないね、うん、ゴルフ場はすごい綺麗だったね、うん、すごい素敵でした。もう一回やりたい、もう一回やりたい、もう一回やりたい、それだけ、もう一回やりたいね、悔しいね、ね、キャディさんもね、せっせとすごい、そうね、なんかね、キャディさんすごい若くて、私のキャディさん18歳、うん、私22歳、若い、でも一人17歳とかね、そうだね、平均年齢20歳ぐらい、ね、若い、そう、でもキャディさんとのこうやり取りもすごい面白かったかな、うんうんうん、タイ語を教えてもらいながらの感じで、うんうん、楽しかった ね、みんな結構コミュニケーション力が高く、そうね、楽しかったです。うーん、ね、今日は最終日の、まあ、夜なんですけれども、ね、なんか振り返るとなんか一瞬で終わっちゃったね、早かった、昨日ついて、ね、今日帰るみたいな勢い、うん、本当に楽しいところはこうお伝えできたかなと思います、ね、と思います、うん、本当まだまだタイすごい楽しいね、きっとね、うん、で もっと楽しい、うん、もっと楽しいです。またゴルフもっと頑張ろうって思いました。思いました、本当に思った結構落ち込んでたな私プレイ中でも、まあまあ波があるからね、すごい励まされてたキャリーさんにも頑張ろうって日本語で言われてた優しい、情け優しい、そんなこんなですごい楽しい、まあ 悔しい、ね、まあ、悔しさもあったけど、すごいトータルもすごい楽しかったです。楽しかったね、うん、本当に貴重な体験ありがとうございました。ありがとうございました。ではまた明日おやすみなさい。おやすみなさい。空港に到着です。これからチェックインします。空港に着いてちょっとまあ時間があるので、やっぱタイといえばマッサージなので毎日やってる、毎日やってます今から日本に帰ります。レッツゴー。そう、今ちょっとマッサージしてもらって、ホワホワしてるね、なんかオイル、ミントオイル足がスースーする、スースーする、ね、気持ちいい。オイルマッサージ最高だ ね、タイのフットマッサージ超いい、超いい、うん、あーちょっと帰りたくない、あと5日ぐらいは痛いな、ね、もっともっとなんかもっとなんかいろいろと行きたいなと思いました、まだ全然見れてないところたくさんね、他のゴルフ場も行ってみたいし、ね、タイの人がすごい優しくって、そう、優しい、もうみんなこうやってね、サーディカすごい優しくって、なんかタイめっちゃ好きになりました。またすぐ遊びに行きたいです。本当でも女性が夜歩いてても大丈夫だし ね、全然大丈夫、うん、また遊びに行きたいなと思います。帰ります。バイバーイ。
な。これ小さくない？小さくない？YouTube のチャンネル登録と高評価、コメントよろしくお願いします。